最高気温が40度になるという予報が出ています。まずは水やりから始めます。40度になるピークみたいです。皆さんこんにちは、さおりです。今日は7月24日、なんと北海道でも最高気温が40度になるという予報が出ています。今午前の10時なんですけど、33度あって、もうすでにね、めちゃくちゃ暑いです。天気予報を見てみると、太陽が真っ赤になって、こう赤いね、じじいみたいなマークが出ていて、本当にやばいです。北海道の気候じゃない、考えられないくらい暑いです。最近は本当に気温が高いので、できるだけ午前中で作業を終わらせるようにしています。なので今日はそんな様子をお届けしたいと思います。ということで、まずは水やりから始めます。水やりといってもかなり面積があるので、このね、スプレーヤーで水やりをしていきます。一昨年までは水やりなんて一度も考えたことがなくて、北海道はそこまで気温が高くなかったし、雨も適度に降ってくれたので天候任せでどうにかなっていました。でも去年の7月にたった一度しか雨が降らなくて、かぼちゃの葉っぱがしなしなになっていて、これはさすがにまずいなと思って急遽水やりをしました。今年は去年よりもさらに暑いんですが、かぼちゃの作付け面積は3ヘクタールもあるので、さすがに全部に水やりするのは厳しいので、もう今はね、天気に任せています。ただ他にもね、暑さに弱い作物があって、それがこのスナップエンドウです。去年までは主に絹さえエンドウを育てていて、そこまで問題はなかったんですが、今年は絹さやからスナップエンドウに切り替えています。スナップは実が大きくてゴロッとした感じの見た目で、その分水分をより多く必要とします。水分が足りないとこんな風にこのガクと言われる部分が茶色く変色してしまいます。このスナップエンドウは農協に出荷をしているんですけど、さっきのね、ガクの部分が茶色いと出荷できませんって言われてしまいます。そのガクの部分は食べる前にはね、取ってしまう部分なんです。中身には問題ないのに、外見だけでこう判断されて全部ダメって言われるのはちょっとね、納得がいきません。とはいえね、もう出荷の基準は決まっているので、できるだけああいう状態にならないようにスプレーヤーで朝と夕方に水やりをするようにしています。水やりの場合にはこのね、竿を使うのではなく、大量にお水をまきたいのでこのホースを使います。本当はここ蓋を開けて、ここからお薬を入れるんですけど、薬を入れた時に混ぜるためのホースです。なので水やりの場合はトラクターを操縦する人と、ここからね、水をまく人2人必要になります。なのでね、いつも鍛冶職人と2人でね、水やりを行っています。では早速水をまいていきましょう。生育大丈夫ですかというメッセージをたくさんいただいています。ご心配いただき本当にありがとうございます。実際のところ、やっぱりこの暑さの影響で生育はあまり良くないものが多いです。スナップエンドウもガクが茶色くなるだけでなく、芽の出る確率自体が低かったり、うまく伸びずにかなりスカスカな状態になっています。もともとここは石が多い畑なので、それも原因の一つかもしれません。来年からは冠水チューブの設置を考えています。ちょっと面倒ではありますが、こうした暑さへの対策は必ず必要になるだろうなと感じています。はい、水やりが終了しました。スプレーヤーには4000リットルのお水が入っていたんですけども、あっという間にね、なくなってしまいました。
今水やりをしてすぐの畑です。溜まるところは溜まってるけど、普通にもう乾いています。ということで、一旦農場へ戻ります。はい、農場に戻ってきました。さすがにね、ちょっと暑すぎたので、一旦休憩をしてから次のことをしたいと思います。ちなみにここは休憩所です。もともと牛舎の処理室だった場所を洗浄して、このね、休憩場所にしています。こんな感じ。洗濯機も設置して、洗濯もね、干せるようにしました。私の推し、CC レモン。いい。乾杯。もう本当に暑すぎる。炭酸が染み渡ります。ということで、次は農薬の整理をしていきます。最近ドローンを導入したので、ドローン用とスプレー用それぞれの今後の散布予定がこの紙に書かれています。ちなみにこれは鍛冶職人が考えて準備してくれたものです。この表を見ながら、今後必要なものと不要なもの、それから不足分を整理していこうと思います。休憩を終わって移動してきました。ここには農薬がたくさん置いてあります。なので早速整理をしていきます。うちは特に無農薬にこだわった栽培とかはしてないんですけど、必要最低限で済ます努力はしています。それは別に農薬を使うのが良くないとかっていう考えではなく、単純にコスト削減を徹底したいからです。作物によって栽培体系が決められていて、ある程度この時期にこの薬を散布しましょうみたいのがあるんですよ。うちはそれは完全無視で、作物の成長とか病気とか何の虫が発生しているとか、基本現場合わせで必要最低限の農薬で済ませるっていう感じでやっています。最近はじゃがいもにこのバイカルティというね、お薬をまきました。これには酸性とカルシウムが多く含まれていて、酸性はね、作物をこうシャキッとさせてくれるような効果があって、カルシウムには細胞壁を作ってくれる効果があるので、芋のね、表面をきれいにしてくれます。そういうお薬です。もうさすがにこれだけ暑いとしっかり水やりをしないとね、作物にも悪いかなとは思うんですけど、これだけの作付け面積があるとどうしても水やりできる規模は限られているので、できるだけ農薬もこの暑さに少しでもね耐えられるように対策するようにしています。どれだけ変わるかって言われると何とも言えないんですけど、ちょっと気持ち的にというか、少しでも良くなるようにとは思ってやっています。作物によってはもう収穫が始まって、もう今管理作業といったら防除がメインになってきます。で、防除も暑い時間帯にやってしまうと薬害が出て、こう作物にねダメージを与えてしまうこともあるので、基本的には涼しい時間帯にやることが多いです。最近は暑いのでね、朝の早い時間帯に防除を終わらせています。ということで、もうだいぶねお昼にも近づいて暑くなってきたので、一旦ね終わりたいと思います。お疲れ様でした。はい、お久しぶりです。ただいま午後の2時を過ぎたところです。天気予報を見るとだいたいこの時間帯が40度になるピークみたいです。外にね温度計置いといたんですけど、さすがに44度はないと思うけど、正直午前中から何か変わったかと言われると大して分かりません。太陽がもうギラギラしてると暑いんですけど、作物たちがね今大丈夫なのかどうか様子を見に行ってみようと思います。レッツゴー。
まずは大豆畑です。大豆畑は暑さの影響をあまり受けていないように見えます。そしてね、枝豆がなってきていました。かわいい。お次は小豆です。小豆は葉っぱが少ししなしなになっているように見えます。こちらはじゃがいも畑です。じゃがいもの葉っぱもかなりしなしなを通り越してちょっとパリパリしてました。そしてこちらはかぼちゃ畑です。葉っぱがね、しなしなで、これは去年と同じパターンですね。去年はこれを見てすごくがっかりしましたが、もう慣れました。かぼちゃはね、8月上旬頃から収穫予定なんですが、ちゃんと大きいのが取れるのかちょっと心配です。そしてこちら何の畑だと思いますか？正解はビートです。ビートは本当にしなしなですね。作物の中で一番影響を受けているように感じます。はい。ということで、今回は久しぶりにね、緊急で動画を回してみました。いかがだったでしょうか？で、生育状況に関しては、正直ね、収穫の時期にならないとはっきりわからない部分もあるので、収穫の時期を楽しみに待ちたいと思います。雨を降れ降れ、降ってくれ。皆さんもまだまだ暑い日が続きますので、無理をせず休みながら頑張っていきましょう。夏を乗り切るぞ。おうということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。